選手が滑り終わりました。これから8番目日本の村田光弘選手です。おとといのオリジナルは第6位、明治の3年生になりました。男子シングルフリーは4分30秒です。さあ最初のジャンプを決めたいところです。トリプルルッツがちょっと回転が足りなかったですね。はい、まあ、この後のプログラムのためにもここでもう一回決めておきたいですね。ダブルアクセル、トリプルトーループ。ダブルアクセル、得意のフライングジャンプ。実はこの村田選手は風邪の状態がひどくて咳き込んで喉の痛みを訴えています。風邪をひいていると、後半プログラム後半に入ってからが苦しくなるんですね。特に トリプルループ、これは綺麗に決まりました。さあ最後の速いパートになってきます。4分30秒頑張り抜きました。明治大学3年生村田光弘。
あ、本当にそういう状況の時っていうのは厳しいんでしょうね。そうですね、あの後半に入って、まあ、苦しくなただでさえ苦しくなってくるところを持ってきて、まあ、風邪ひいてますとやはり呼吸がうまくできないわけですね。ですから、まあ、酸欠状態によく陥ったりとかするわけなんですけれども、まあ、これは高いダブルアクセルですね。ただあの後半でですね、最後の盛り上がりっていうところでやはりちょっと一つもトリプルが入ってなかったんでね。そうでしたね、で、まあ、そのトリプルはっていうと今度前半でちょっと失敗が、まあ、ありまして、その王を引きずっちゃったなっていう印象があると思うんですけどね。本来予定ですと後半にもありますが、それが、まあ、やはり、ダブルジャンプということになりましたね。立ち上がり の、 あの最初のジャンプルッツでしたっけ。そうですね、あれを失敗して、まあ、その後よく頑張りましたね。村田さんの得点、テクニカルメリット 5.2、4.8、5.0、4.8、フリーの場合テクニカルメリット、演技の難しさや確実性、そういったものを見る技術的評価ですが、 4.6 から 5.3 という間がありますね。そうですね、まあ、あの4点台のジャッジっていうのはですね、やはりジャンプは飛んでたけれども結局できていないと、で飛んだものはダブルがほとんどだったというような評価の仕方をしたんだと思いますね。続いて芸術的印象、アーティスティックインプレッション、これも 4.6 から 5.3 と分かれております。以上をもちまして第2グループの競技を終了いたします。